皆さんこんにちは、汐留はじめです。今回は E131 系が新たに誕生した系について紹介しましょう。 E131 系って今年から営業運転を開始し、他にも結構ネタがいろいろと多いですよね。ですがこの電車だと最近また新しいことが判明しました。噂ですがどうやら E131 系がなんかゾンビされてるそうです。もしかしたらこれは暴走半島以外の新しい線区の E131 系じゃないかっていう風に言われており、結構なんか香ばしい感じがしますよね。今回はこんな噂について皆さんにお話をしていきましょう。フリーバードさんが行動からも言える第5偽装工場内に E131 系らしき4ドア車体があることを日中確認。ただし窓辺の海が水色一色のみという感じをツイートしました。さすがにニーツなんで私はちょっといけるかって言われたら怪しいですし、それ以前そもそもの話写真がないんで本当か嘘かは断定できません。ただ一応言っておくと、仮に本当あったとしてもニーツの電車を作る場所って原則は撮影禁止っていうルールがあったりしたんで、リアルに本当に E131 系が誕生したとしても残念ながら写真は撮れなかったっていうことは付け加えておきます。結局のところ本当か嘘かについては残念ながら断言できませんが、まあとはいえ E131 系自体が出てくること自体はありですね。最近では宇都宮線の北部や日光線、この2つの路線に対して E131 系を導入しようか検討していることがしっかり JR の公式の労働仕様で書かれていました。あくまでも検討欄で絶対にするっていう保証はありませんが、でも実際今現在走っている電車は25系っていう国鉄の古い電車、まあ一応 JR 世代も入ってますが、それでもやっぱりまあ国鉄設計ですか。あれ結局さすがに登場してから30年以上、しかも足回りも非 VVVF って感じで、まあちょっとなんか見劣りする感はありますよね。運行線区自体はなんか特別最高速度130系とかそういう線区じゃないんで、なんかちょっと足回りとかがすごい老朽化が早いとかそういうことはないと思いますが、 JR は結構電車を新陳代謝がいい傾向にあるんで、まあそろそろ引退すること自体特別なんかおかしいことではありませんし、そろそろ交換されてもなんか別に JR 東日本だから別にやっても不思議じゃないっていう風に言えますし、最近武蔵野線で VVVF に改造された25系さえ消えましたから、 VVVF ですらない電車が引退するっていうのはある意味まあ不自然じゃないっていう風に言えますよね。ここまではリーク情報と、あと一応このリーク情報がある程度はあり得っちゃあり得る話っていうことについて紹介しました。ここからはもしもこのリーク情報が本当あったらどういう目的で今回のこの電車を作ったのかについて紹介していきましょう。どうやら今回目撃された E131 系っていうのは水色の帯が上部についてるらしいんで、ラインカラーがちょっと青っぽい感じになるっていう風に思われます。そうなってくるとさっき紹介したような日光線とかについては、もしも本当に青い場合だったら残念ながら除外されますね。日光線どちらかっていうと今現在走っている茶色とかそういうカラーリングでいますし、宇都宮線北部だったらオレンジもしくは緑系のカラーがいますか。あれさすがにちょっと青くなるのは考えにくいんじゃないかなっていうふうには思いますね。水色の E131 系って言ったらやっぱり房総半島が一番浮かびますよね。まあ実際 E131 系については帯が黄色と青ですが、青い帯の上に黄色いステッカーを貼るっていう方法で塗装しているって可能性があります。もしこういう風にして帯を貼っていくっていう場合だったら一応辻褄は通ります。ただその一方でまた問題がありますね。それは E131 系の房総半島向き電車っていうのがちゃんと製造定数はしっかりと作られてるってことですね。実を言うと今現在12編成作られたんですが、これって製造当初の製造定数であって、特になんか実は計画が終わっていないとかそういうわけじゃなく、もしも仮に房総半島向きだったら新しく増便したってことになりますね。まあとはいえ一応なんか不自然さが残っちゃいますが、その一方でネットではどうやらラッシュの時間帯に4編成だとちょっと混んでんじゃないかっていう噂もあって、まあさすがにちょっと今のご時世ということもあったり、他には純粋に結構まずいって思ったのか、こういうことを解消するために増便をしたっていう可能性もあります。一応この E131 系っていうのは4両編成でもワンマン運転はできるんで、両数を増やしたからワンマン運転が厳しいっていうことはないと思いますが、だとしてもやっぱりちょっと不思議に思いますよね。となってくるとなんか水色路線で結構古い電車が活躍している線区が疑われます。特に個人的に疑われてるって思ったのが相模線ですね。相模線って今現在25系のちょっと特殊な編成が走ってるんですが、この電車ってなんだかんだ言って登場から30周年、しかも元から結構古いあの25系ですか。あれ平成初期の JR 世代とはいえ結構老朽化っていうのは出てる可能性も否定できません。まあとはいえ25系が走る線区自体は他にもあるんですが、どうやら相模線の25系ってなんか近い将来置き換えられるってことを
JR 東日本本体が妙になんか示唆することを言ってたりとかあったんですよね。相模線の電車が東京の車両センター内を動いているときに車内放送で2018年ですが来年には廃車もしくは海外行きっていう風なことが言われてました。まあとはいえこれはもしかしたら単に25系の全般的な話で、使った電車は相模線だけど実際に海外に行ったのは武蔵野線ですか、あれ同じ25系だけれども実は別の番台が対象だったっていうパターンもありますが、だとしても相模線もそろそろ新車を導入する時期が来てますよね。今現在走っている25系の相模線向け電車は水色帯がついてですよ。だから特になんか相模線に E131 系が導入されても、今回発見された E131 系だったらなんか違和感はありますよね。横浜線も今後どうやら E235 系でワンマン運転をしようとかそういう計画がありますが、もしもそれが本当だったら相模線の電車についても新車に交換することによってどっちもワンマン対応って感じで、鉄道会社的には扱いやすいっていう風には思われるかもしれません。ただしその一方でたまたまマスキングテープみたいなものが水色で、たまたまそれが帯に見えて水色っぽい電車が誕生したっていう風に思えた可能性もあるんですよ。残念ながら私は鉄道車両の工場には入ったことがないし、そもそもそういった製造管理等はやったことがありませんが、あくまでもちょっとこれは可能性って感じで結構確率は低いと思いますが、もしかしたらマスキングテープとかみたいに塗装とか他には車体のコーティングをする際にちょっと帯の部分だけマスキングテープを貼ってカバーしようとかそういう発想だった可能性もあります。例えば電車に貼り付ける帯を一旦貼り付けた後、剥がれないようにしっかりと固定させるために上にマスキングテープを乗っけてちょっとほったらかしにするとかそういう可能性はありますよね。他には電車を仕上げとかで何かちょっと特殊な液体を振りかけようと思ったけれど、この液体っていうのが電車の帯っていうのを溶かしちゃうリスクがあるから、これを回避するためにこの加工する前に一旦マスキングテープを貼ったっていう可能性もあるんですよね。正直結構妄想要素が強くこんな可能性低いと思いますが、一応紹介しました。結構強引な雰囲気もありますが、マスキングテープ的な感じで実はたまたまなんか水色っぽい電車やけれども実は全然別物っていう可能性もあるんですよね。もともと E131 系自体がいろんな線区に導入する予定の電車ですからね。だからこそ今回のこのゾンビ自体っていうのはなんか特に不自然さはありません。今現在は黒シート付きって感じですが、実はどうやらロングシートでも作る可能性っていうのはあるそうですね。一応当初私実はちょっと勘違いしちゃって黒シートでしか作んないっていう風に思い込んでましたが、ちょっと記事について改めて見直したところ、特に絶対黒シートで作るということはなかったんで、ロングシートに仕様変更して単編成、例えば鶴見線の3両編成とか南部支線の2両編成とか、こういう線区向けに E131系を導入し運行するっていうのはあり得るっていう風に私気づきました。もしも過去にこの話を聞いて勘違いした方がいたらすいません。一応こういう風に E131 系って小回りが利く短い電車って感じですが、この特性っていうのが活かされる可能性っていうのは全然ありますよね。さっき紹介した E131 系っていうのは鶴見線に導入されちゃいかっていう意見が結構多いんですよ。当チャンネルでも結構このコメントが来ました。鶴見線は今現在3両編成を運行していますが、なんか最近水素試験車両とかが運行されてますもあります。でもこの電車については実用化が2030年度以降で、かつ25系についても府中本番地域とかを中心になんか早々引退しますっていうフラグが立っちゃったんで、もしもこのフラグがミスしなかったら、まあ多分さすがに早々新車が来るってことなんで、新車を作るんだったら今現在ちょうど3両編成にも対応しやすい E131 系っていうのはあり得る選択肢っていう風には思います。連結対応機能とかについてはちょっともったいない感じもしますが、特にこういう電車を作ってデメリットがかって言われたら今のところは特にありませんし、鶴見線も結構利用者がなんだかんだ言って多いんで新車を導入する価値はあると言いますね。東芝のお膝元ってこともありますからね。まあ、特になんか新車を導入したからなんか損をすることはないという風に思いますよ。同様に南部支線についてもこの E131 系を導入すれば結構老朽化した25系を代替できるってことはわかりますよね。特に鶴見線や南部支線については山手線に導入された25系の中でも結構古い編成が改造されてますから、割と結構登場してから今現在でも30年か35年って感じで、さすがに早々引退してもまあさすがにちょっと無理はないかなっていう感じもします。最近 E233 系の1000番台6000番台が置き換えられて地方に行くかもしれないっていう噂が流れてますが、この代替よりかはどちらかっていうとなんか合理性はあるっていう風に皆さんからは思われてますし、私も確かにそういう風には思いますね。他にも他線区に目を向けてみると
成績性も結構もしかしたらありえないかっていう風に言われてます。残念ながら成績性については今現在 E233 系の導入が検討されてますが、もしかすると最近なんか JR 東日本も2021年の計画段階ではなんか古い電車も延命して使っていこうっていう方針だったそうなんで、ワンチャンもしかしたら E233 系が置き換えられるのが中心なんじゃないかっていう噂も流れています。もしもこれが本当だった場合、 E233 系が成績線向けには用意ができません。そうなってくると E233 系を成績線に持ってこれない分、別の車両を用意する必要があります。成績線もさっき紹介した通見線みたいに古い山手線の電車が走ってますからね、結構老朽化が心配です。特にこの線区については沿岸とかの影響もあるそうで、なかなか結構足回りが老朽化しています。どうやら昔 VVVF 更新をするっていう噂もあって、それぐらい結構実はある意味足回りが傷んでいて、部品を交換しようとかそういう風に思っているぐらいやばかったそうですが、最終的にはなんか今現在も特に VVVF 更新とはされてませんで、実際ちょっと不謹慎ですが津波とかで215系も流されちゃって廃車になっちゃうぐらい、結構なんだかんだ言って海とは関わり深い路線ですからね、結構海のそばを走ります。そういうことも踏まえると結構足回りが老朽化しやすいっていう風に捉えられますね。だからもしも仮に E233 系の転属っていうのが中止だった場合には、代わりとして4両編成のロングシートになった E131 系、一応 E235 系とかもありますが、どちらにしろ結構今後新車が来るじゃないかっていう風には疑われてますね。今現在 E131 系が新しく来そうな路線としては、房総半島の続投、日光線、宇都宮線北部、あとは鶴見線、南部支線、相模線と成績線、この路線が結構今現在は怪しいっていう風に多くの方が注目しています。成績性についてはちょっと特殊かもしれませんが、それ以外については割と結構現実的にあり得る範囲ですね。もしかしたら今回紹介した路線以外に最近ちょっこり誕生した水色の E131 系は走るのかもしれませんが、今後の様子に期待をしていきましょう。というわけで今回のまとめていきましょう。今回はニーツの総合車両製作所で水色の E131 系が目撃された件について皆さんに紹介しました。どうやら水色ってこともあって相模線かもしれませんね。まあとはいえマスキングテープの可能性もありますし、単に帯を貼ってくださいっていうガイドの可能性もありますし、なんだかんだ言って絶対に水色っていう保証はできませんが、まあとはいえ E131 系がもしかしたら今後もできるかもしれないってことが分かりましたね。実際 E131 系自体は結構導入候補もありますし、労働市場で今後導入していくことが検討されている線区もありますし、割と結構追加に使われていくこと自体はあります。この水色の電車についてもっと詳細に詳しいことが分かったら当チャンネルでもまた紹介していこうと思いますので、もしも興味持ってくれた方はチャンネル登録してくれると嬉しいです。というわけで皆さんは今回の話を聞いてどう思いましたか？もしよかったらぜひコメントを書いてくれると嬉しいです。コメントをする際はぜひクリーミーというタグを書いてくれると嬉しいです。また面白いと思ったら高評価あったり、もっと鉄道のことを知りたい方はぜひチャンネル登録して私と一緒に知っていきましょう。高チャンネルでは鉄道に関する新しい情報や未来に関する推測情報もいっぱい発信してきますので、興味があったらチャンネル登録してくれると嬉しいです。おまけコーナーでも電車の話をしますよ。というわけで今回はこれでお会いしましょう。バイバーイ。おまけとして E235 系が京浜東北で犠牲、まあ、もしくは上野東京もありますね。このいずれかに導入されるか、もしくは中止になっちゃって導入することがなくなったかによって E131 系の数って結構変わるっていう風に思ってます。今現在 E233 系が転属した場合って中央本線とかいろいろと結構路線があるんですが、もしもこれが中止だったら多分代替として E131 系を作るでしょう。接客設備が今現在走っている211系とかそういう路線とも合致しますし、また増解決運用もしやすいです。3両編成を基本編成とし 2M1T で運行することも可能なんで、特になんか不便さはありません。今後もしも仮に E235 系が導入されないってことだったら、今度は E131 系が地方に新車で導入されていって E131 系が結構増殖するって可能性もありますね。いずれにせよ今現在分かったことではありませんが、もしかしたら今後 E131 系っていうのが想像以上に広がるって可能性もあって、案外と結構今想像しているパワーバランスとは全然違う結果になるかもしれないことを紹介しましたね。というわけで今回のおまけは終わりです。